皆さんこんにちは。さあ始めよう LT スパイスの時間です。今回は LT スパイスを使ってインピーダンスをグラフ化して理解しようという回です。インピーダンスは抵抗です。まあ、ですからそれほど難しいはずではないんですけども、なぜかうまく理解できないっていう方もいらっしゃるんではないでしょうか。まあ、LT スパイスを使いますとね、手元で同じようにシミュレーションしてより理解をしやすくなるかと思います。インピーダンスは電圧と電流の比のことを言うので、まあ、このようにね、電圧と電流の比っていうことは、まあ、R ということなので、まあ、抵抗ですよね。まあ、ですから単位はオームです。まあ、簡単ですよね。でも光量になるとインピーダンスというふうに呼ばれて、ちょっと難しくなる抵抗ってどういうことなんでしょう。まず出てくる用語が面白いですよね。出てくる用語でつまずいてはいけないので、簡単に用語を並べてみました。まずインピーダンスの世界を表すものの、まあ、要素としてですね、大きく2つに分かれます。実数部分と虚数部分、数学だと I、 電気だと J で表します。そして実数部分はですね、まあ、レジスタンスというふうに呼ばれて、まあ、単なる抵抗ですよね。これも皆さん十分馴染みがありますので、説明するまでのことはないかと思います。理解しにくいのはですね、こちら側なんですね。まあ、こちら側の要素、中にはですね、キャパシタンスって言葉とか、あるいはインダクタンスって言葉が出てきます。まあ、これはコンデンサーの容量のことを言っていまして、インダクタンスはコイルの容量のことを言っているわけですね。で、これらを総じて、まあ、リアクタンスというふうに呼ぶんですけども、まあ、このグループはですね、電気を貯めることができるという性質で成り立っているんです。この電気を貯めることができるという性質がなぜインピーダンスに関係してくるのかっていうことを説明していきたいと思います。でもまず最初にですね、コンデンサーに電気が貯まることは皆さん直感的によく理解されています。ところがコイル、インダクタンスにですね、電気が貯まることはあまり馴染みがないかもしれません。そこでまずインダクタンスに電気が溜まるっていうことをですね、シミュレーションで確認してみたいと思います。こちらにある回路、とてもシンプルな回路で、まあ、コイルと電源です。そしてこの電源はですね、パルス波形、つまりある一定区間だけ電気をオンにして、まあ、そして一定区間過ぎるとオフにするという、そういう電源ですね。これをシミュレーションしてみます。このような結果が出るんですけども、この赤い線がこちらの電圧ですね、コイルの両端の電圧になります。まあ、そして 1V の電圧をかけた時にコイルに流れる電流がこの茶色い線のカーブです。電源がオンになっている時は直線的に電流が増えていっているんですけども、その後電源がオフになった時に電流はゼロになっていませんですよね。面白いですよね。ここに電流がこういうふうに流れて、もうこちらで供給する電流がなくなった時に、このコイルを流れる電流はゼロには戻らず、ここの中をぐるぐると回り続けているということを意味しているんですね。つまりコイルは電気を電流の形で蓄積する部品なんですね。まあ、それでは手始めに抵抗に交流の信号を加えてみました。まあ、このような回路、まあ、シンプルな回路ですね、ここにサイン波形を発生するように定義しました。ですからこちらの TP1 の電圧を見ますと、このグラフのようにですね、0から始まってプラス 1V、マイナス 1V をこういうふうに繰り返しますね。まあ、それに応じて電流も 1mA、マイナス 1mA を繰り返すわけです。まあ、それは抵抗値が1キロだからですね、オームの法則で非常に単純に求まりますよね。今度はコンデンサーです。
コンデンサーは電気をためるものなんですけれども、そこに 1kHz の交流を流しました。そうするともちろん同じように電圧は0から始まって 1V、-1V、こういうふうに変化をするわけです。そうしますとですね、やはり電流がプラス1ミリアンペアからマイナス1ミリアンペアをこういうふうに往復するんですよ。これだけを見ますとね、1キロオームの抵抗と同じ作用になっているのがわかると思います。こちらのコンデンサーのこの容量値、これは1キロヘルツで1キロオームの抵抗と同じような効果をもたらす、そういう容量に計算してこんな波数になっているわけなんですね。コイルに関しても同じようなことをやってみました。 1kHz の電圧の入力に対してやはり電流がですね、 1mA から -1mA の間を往復しているんですね。コイルの場合はですね、ちょっとだけここにごまかしのようなことを記述していますけども、これは電流の始まり位置をですね、-1mA から始めますよという定義なんです。このようにしないとですね、過渡光がここに現れますので、過渡光をキャンセルするための記述です。今回の説明には深く関係していないので、とりあえずこれを記述して見た目をきれいにしました。そしてこのコイルの容量なんですけども、 0.159、 なんか159って先ほど見たのとよく似てますね。もちろんこのコイルをですね、 1kHz の周波数で駆動した時に、まるで 1kΩ の抵抗と同じような効果をもたらす、そういう値なわけなんですね。2つを並べてみましたけども、これでコンデンサーとコイルも1キロオームの抵抗と同じような効果があるということがこのグラフによって見えるわけなんですけども、ここで大事なことはですね、電気をためるという素子に交流信号を流しますと、入力される電圧が変化しますので、それを追いかけるようにこの中の電気が変化して、結果としてですね、見た目は抵抗と同じように電流を制限する結果になっているというところなんですね。抵抗の定義としては電流と電圧の比というふうなことになっていますので、これは抵抗と同じ分類だというふうにも考えられるわけです。そしてもう一つ大事なことは、電流を出したり入れたりする、そういうふうに蓄積放電を繰り返している様で、電流と電圧の波の位置がずれているということがあります。まずコンデンサーの方を見てみましょう。この波形が立ち上がるところ、それでこの電流は最大値になってますね。そしてコイルの方はこの電圧が立ち上がるところで電流がマイナス最大値になっているわけなんです。抵抗も並べてみました。抵抗の時あまり意識はなかったんですけども、電圧の変化と電流の変化が全く同じなんです。この3つのグラフ、振幅はまるで同じですよね。ですからコンデンサーもコイルもこちらの抵抗と同じような効果をもたらしているということがよくわかります。もう一つ重要なことは、抵抗は電力を消費しますけども、コンデンサーやコイル、つまりリアクタンスのグループは電力を消費しないんです。それをシミュレーションで確認してみましょう。こちらのグラフはですね、それぞれ抵抗、コンデンサー、コイルのこの部品にかかる電力を表示したものです。抵抗を見ますとですね、0から始まって1ミリワットのところをぐるぐるしています。これ平均を見るためにはですね、コントロール左クリックで画面に出てきます。アベレージということでここに出てきてますね。値的にはこの半分の 0.5 ミリワットっていうところでしょうか。それに対してコンデンサーの電力はですね、このようにですね、500マイクロワット、つまり 0.5 ミリワットとマイナス 0.5 ミリワットの間を往復してますね。これ当然ですよね。電気を貯めてまた放出するわけですから、そこで電力も受け取ったり出したりというふうなことをするわけです。これ平均取ってみましょうか。想像の通りですね。
とても小さいですね。こういうピコワットになってます。まあゼロですよね。コイルも全く同じですね。プラスとマイナスの間を行き来してますので、これも電力は同じように非常に小さくてピコワットになって、まあこれはゼロですね。ここまでで分かったことは、コンデンサーあるいはコイル、いわゆるリアクタンスのグループは抵抗と同じように電流を制限する能力があります。ただし、部品としては電力を消費しないということですね。まあ、それではレジスタンスとリアクタンス、まあ、どんなふうに違いがあるのかというふうなことを交流解析のシミュレーションを使ってグラフ化してみたいと思います。こちらのシミュレーション結果は交流解析を 1kHz で行って、まあ、そして交流の電圧を電流で割って、まあ、この抵抗値を算出してプロットしたグラフです。まあ、それぞれ抵抗、コンデンサー、まあ、コイルというふうな形でここにプロットしています。まず最初の抵抗なんですけどね、これですね、まあ、これは色が茶色ですからね、ここの点に当たります。まあ、次にコンデンサー、色は赤ですね、ここの点に当たります。このオレンジ、コイルですからこの点に当たります。まあ、これは一般に複素平面というふうに呼ばれている、まあ、グラフの平面なんですけども、縦軸が虚数軸、横軸が実数軸というグラフです。まあ、グラフの目盛りを見ますとね、この抵抗はここの1キロオームというところにありますよね。まあ、これはわかります。まあ、そしてコンデンサーの方ですけども、同じ1キロオームのところでI というふうについていて、虚数軸でマイナス1のところにありますね。コイルに関してはプラス軸の1キロのところにあります。まあ、面白いプロットの方法ですよね。レジスタンスとリアクタンスはこの場合同じ1キロオームという作用をするんですけども、まあ、今まで考えてきたようにですね、この2つは基本的に異質なものなんですね。まあ、そうすると同じ数直線上に表すことができないので、まあ、このような平面に点として表すわけです。まあ、コンデンサーの方はマイナスがついていますけども、数字は1キロですね。まあ、今度はですね、周波数を1キロを中心に半分の 0.5 キロと2倍の2キロの範囲でプロットしてみました。面白いですよね。この点がこの矢印の上の方に移動しているんですね。つまりリアクタンスは周波数によって抵抗としての値が変わっていくということなわけなんです。まあ、それに対して抵抗はここから動いていませんですよね。リアクタンスは周波数によって抵抗として見える値が変わってくるということが分かりました。まあ、それではですね、変わらないレジスタンスと変わっていくリアクタンスを組み合わせた場合どんな風になるでしょう。まあ、このような結果になりましたですね。最初のコンデンサーだけのところ、そしてコイルだけのところ、まあ、それに対して抵抗が動かないわけですから、この2つを合わせた値っていうのはコンデンサーと抵抗ではこの黄色い線、まあ、そしてコイルと抵抗ではこの緑の線のように周波数によるドットの位置が変わっていくわけですね。まあ、これつなげていますから、まあ、単純に足したっていうふうな理解になるでしょうか。まあ、こちらも同じようですね。まあ、それをこの平面で見ますと、この抵抗とこの順連たるコイルを足すとここになるという、そういう結果が得られているわけですね。まあ、ベクトルという言葉を使いますと、こちらの抵抗のベクトルとこちらのコイルのリアクタンスベクトルの合成がここになるというふうなことですよね。まあ、コンデンサーの方も全く同じようになるわけです。まあ、ですから周波数が変わりますとリアクタンスはこの縦方向の縦軸に沿って移動します。まあ、そのためにですね、この合成抵抗、まあ、いわゆるこれがインピーダンスですよね。インピーダンスはこのようにですね、
この抵抗とリアクタンスの合成成分でこの抵抗軸上をまっすぐ移動するというふうなことになるわけです。インピーダンスになると、とても難しい振る舞いをするんではないかと思われている方いらっしゃると思いますけれども、全くそんなことはありません。このようにですね、リアクタンスは周波数に対して直線的にしか、しかもこの場合縦軸にでしか移動できないという、そういうことですね。いかがでしたでしょうか。リアクタンスはレジスタンスと異質なものですし、インピーダンスは電圧と電流の比という定義にのっとると、レジスタンスもリアクタンスも同じように扱わなければいけないので、インピーダンスというものが非常に難しく思えるわけです。皆さんも LT スパイスを使って疑似体験してみてくださいね。今日はここまで。皆さん、チャンネル登録もよろしくお願いします。